永遠に虚無の中をさまよい続けると思っていた昨夜が目覚めた。夜に開く花のように静かに大きく。目覚めた昨夜は島中を徘徊し始めた。昨夜を見た者はみんな咲いてしまった。海へ逃げようとした人々も、地下に隠れた人々も、そしてもうすぐここにも来るだろう。せめてあの場所に行こう。月はみの面を作るためにあそこで長い時間を費やした。あの場所は静かだ。Thank you.
あなたも咲くの。すべての思い出が溶ける。
そのものが月闇の面なのだ。
全ての人々が逆音になる。目を隠れた手を振る人は目を持って目を隠れた手を振る人を見立てた。Thank you.
Let's go.
のことを忘れないで。私のことを忘れてしまう。ルカ、月森の歌は
ルカ、月森の歌を。Thank you.
私が